NHK 広島局の安藤由衣アナウンサーが19日、山陽地方の地域中継リポーターを務める情報番組、朝一、月曜から金曜前8、15、においでえん。視聴者に感謝した、お笑いコンビ、博多華丸、大吉の博多大吉、52、が、視聴者の方からあだ名の候補が来ました。今日はこれで呼びたいと思います。広島県のゆいゆい、と呼びかけた際、MC の鈴木直子アナ、41、は、新しいあだ名だ、と指摘。安藤アナが、まさかゆいゆいというあだ名が届いているとは。メール、ファクス、インスタグラムなどで300通ぐらい候補いただいたということで1リポーターのみで恐縮です、と感激すると、大吉は、私が選びました、ゆいゆい、か、もみじまんじゅう、か、どっちかで悩んだんですけど、と苦笑した。安藤アナは17日の朝一で今年度から朝一ファミリーに仲間入りしましたと挨拶。私も何かあだ名欲しいなと思いまして考えましたと前置きした上でゲストのタレント。高橋みなみ、32、に、高皆さんを真似して安藤ゆいなので、アンゆいと名乗ってもいいでしょうかと提案した。しかし18日の放送で大吉が、アンユイさんって言いにくいからやめない、と首をひねると、MC の鈴木直子アナ、41、も、言いにくい、と同調。安藤アナは、やっぱりやめた方がいいですかね。ちょっと新しい名前、思いついていただいたらやめますね、と宣言していた。